第四代、ギマランイス公、ドゥアルテ一世の紋章、ギマランイス公は、ポルトガル王国の公爵位。1464年に、ポルトガル王アフォンソ五世が、フェルナンド二世、デブラガンサを、ギマランイス博に、助舎。1475年に、ギマランイス公に昇格したのが始まりであった。1537年に、第三代ギマランイス公テオドジオ一世の妹、イザベルが、 ポルトガル王マヌエル一世の息子ドゥアルテ王子と結婚した時、テオドジオ一世は、公爵領を持参金として割上、ドゥアルテは、第四代、ギマランイス公になった。二人の息子ドゥアルテ二世が未婚のまま死去したため公爵領は、王官領に回収されたが、数十年後に、ポルトガル王フィリペ三世が皇位を、ブラガンサ公、ジョアン二世に授けたことで復活した。 フェルナンド二世イニマランイス博、ブラガンサコウジャイメ一世,世、ブラガンサコウテオドテジオ一世、ブラガンサコウ、ドゥアルテ一世、ドゥアルテ二世、ジョアン四世イ、ブラガンサコウとしては、ジョアン二世、1640年に、ポルトガル王二足位アルデフンデスポルトガル王ミゲル一世イの、娘、パルマコカルロ三世イの次男である、バルディ伯爵エンリコと結婚ドゥアルテピオブラガンサコウ。ありがとうございます。